孫の成長記録のような動画がですね、はい、娘から送られてくるんですよ。そうです ね, ね、もう赤ちゃんの時期は過ぎて、はい、今は幼児になりましたね。え、あっという間ですね。そうなんですよ、あっという間なんですよ。はい、もう子供の成長早いなと思うんです。はい、もう1歳半ですからね今ね。可愛いですよね。でミルクから離乳食ね、もう普通にご飯食べてますね。そう、今はもう普通にいろんなもの食べてますよね。はい、大きくなるにつれて自我が芽生えてですね動画を見ていても本当に面白いんですよ。面白いですね。微笑ましいですね。はい、あの特にねパパやママのしてることをしっかり真似をして自分で何でもやろうとするところが可愛いんですよ。可愛いですね。最近ではジャンプの練習です。そうです ね, ね、まだあの両足がねなんていうのあれ空気上がらないですよね。浮き上がらないんですよね、うん、地面についたままですね。そうそう、 でも頑張るんですよね。そう、何回もやってますね。そう、ジャンプの真似をしてるわけですよね。私はあの真似でいいと思ってます、はい、ね、真似をして成長するって小さい子供を見て思うんですね。はい、あの子供のままごとってあるじゃないですか。はい、結局あれママの真似ですもんね。そうですね。ママのしてることを真似してままごとをしてるんですよね。そうですね、うん、真似をする経験を通して大人としてどんどん成長していってるわけですよ。はい、そう思うと真似るって大事な練習なんだなっていうふうに考えさせられます。大事ですよね。うん、私も社会人になりたての頃ね、はい、あの職場の先輩の仕事ぶりを真似て働きました。はい、私はいい先輩に恵まれました。あの良い先輩をねお手本になります。はい、あの真似をして失敗もあるかもしれませんが最初からできていた人は少ないと思うんですよ。はい、で私文系だったので製造業の会社に就職しまして、はい、何もかも初めてで、うん、あの工業系の学校出ておけばよかったなと思うくらいでした。はい、毎日が勉強でした、はい、で先輩の真似をしてね作業スタイルを真似ていくんですが、はい、技術というのはそんなに簡単にね、うん、真似られないし身につかないんですよね。はい、そうでしょうね。うん、今でも忘れられない大失敗があるんですが、はい、鉄の板に拳くらいのこの四角い部品を取り付ける穴開けをすることになりました。はい、で私は先輩の身を見まねで部品の寸法を測り、はい、それを板に線で書いてその線をジグソっていうあの電動のノコギリみたいなもので、はいはい、こう加工したわけですよ。はい、先輩はしっかり鉄の板に部品を取り付けられたのですが、はい、私は部品のですね外径を測ったので、はい、板に取り付けられず、はい、貫通する大きな穴を開けてしまったわけですよ。ね、大失敗なんですね。引っかからなかったですね。そう、私の先輩ももう言葉を失ってですね新しい板をこう注文しなくちゃいけなくなってですね、はい、あのちゃんと真似ないと大失敗するなってことを学んだわけですよ。なるほど、ね、人生も同じで私はその手本となる師匠を決めてるんです。はい、それはゴスペルの主人公ジーザスです。はい、ジーザスを手本にジーザスのその生き様を真似て私は生きていきたいと思うわけですね。はい、まあ、そうは言ってもあの失敗は人生つきものなので、はい、ジーザスのものの見方それでも価値観を真似て諦めないで生きていきたいとそう思います。あの可愛い孫のね頑張る動画を見ながら私もジーザスを手本にどんどん真似をしていきたいなと思う、まあ、今日この頃なんですね。